皆さんおはようございます。今、日本で研修生として働いているというふうと申します。今年の9月に、国へ帰る予定なんですけども、国へ帰る前にちょっと私の日本のイメージというテーマを話したいと思います。よろしくお願いします。そうですね、日本はやっぱり平和で素敵な国ですね。ただし天国というものではないですけども、今まで厄介なこととあったことがありませんから、私は日本に来てから熱心で丁寧外国人への対応をしていた、住民たちの態度に胸を打たれましたのは一番驚きました。どこへ行っても同じ態度を受け入れていただいています。特に最も驚いたのは道を渡る時の歩行者と、車運転手との関係には、運転手たちは大変親切であることですね。ほとんど歩行者全員が道を渡ってから、車を前に進んで続けます。逆に私の方から少し後ろに下げて、車を、先に進んであげるときは、ほとんど運転手たちは前に進んでいながら頭を下げて挨拶することを忘れられません。知らない人であっても一瞬も笑顔です。日本人方々のマナーに、大変感動しました。風景といえばどこの国よりも綺麗だと思います。桜の花が満開中で、どこへ行っても日本人のシンボルである、美しさが見えていますね。ただ今日本の秋の季節の中に、冷たい風がルンルンルン吹いてきて、寒さに震え打ちているイチョウの葉っぱは道を、黄色に染められていますね。注意は仕事といったら、日々の仕事の苦労が決して忘れられません。建設生として働きに来たので、ほとんど仕事に私の時間が取られてしまったみたいですね。2013年11月、会社で働き始めましたという日を思い出しました。仕事が忙しくてその日から4時間残業することを始めました。ずーっと7ヶ月間休まずに出勤しました。日本のお正月でさどんな楽しいお正月か全然知りませんでした。その時は若さを顧みず金儲けに、悪縮しました。そのためは174時間残業したことがありますよ。それで自分で手に入れたお金をもらってから、嬉しくて泣きたいほどだった。でもさ、それのため日本語能力は大事だと認識していますので、どうしても日本語を勉強しないといけないんですから、いつも勉強したり講義したり続いていますから、今まで以上にできるだけ頑張ろうと思っています。じゃあこれが私の日本のイメージは以上です。ただ今ここにいることこんないい教育環境の中に、仕事環境の中に勉強ができることを、誇りで、感じています。じゃあ皆さんありがとうございました。また今度のビデオですね。